試合前もかなり雰囲気も良かったと思いますし、それがゲームにこういい影響を与えてたのかなと思うので、はい、いいゲームだったなと思います。そうですね、オフェンスも、点を取った後ももっともっともっと取れるもっと取れるという雰囲気でしたし、ディフェンスに関して もう本当にブルペンが素晴らしい仕事をしてくれたなという、本当にこう自分全員で掴み取った勝利だと思うので、それを継続して明日も、できれば必ず勝てるんじゃないかなと思います。びっくりはしてないですかね。それも含めて自分だとは思うので、感情的になることはいいとか悪いとかではなく、相手にリスペクトを持ちつつ、チームを鼓舞するような、そういう感情っていうのは、いいんじゃないかなとは思いますね。特別なことは特にはしてないですが、昨日で言えば、フォアボールは取れてはいるので、そういう点では良かったかなと思いますし、得点圏に関してはそれを作ってくれたそれまでのバッターの仕事が素晴らしい仕事だったと思うので、よりプレッシャーのかかる相手にもプレッシャーかかってますし、そこで自分の仕事が今のところはできているというだけかなと思います。前回ももちろん素晴らしいピッチングでしたし、これ一つっていうことなく、こうまんべんなくうまく投球できるのがやっぱりこう一番の、素晴らしい点かなと思うので、明日はかなりこう個人的に、吉野との投げ合いもありますし、楽しみにはしているので、どういうピッチングをされるのかなっていうのは、プレッシャーもあるとは思うんですけど、そこは個人的にすごく楽しみにはしてます。先ほども言った通り、なんかこう一つの型に収まることなくというか、どういう状況でもうまく投げれる、そういう強さがあるのかなとは思うので、自分もそこに対応していきたいですし、チーム自体もそこに対応していくっていうのが一番大きなことかなとは思うので、その時その時に合わせるっていうのが、どのピッチャーもそうですけど、そこが一番うまい投手じゃないかなとは思います。